17節で、アビナーシートタトゥヴィッディエーナサルバムイダムタタムというのは、魂はアビナシです。アビナシというのは死なない。で、この全部体で把握しているものは魂です。ということが17節で書いてあります。18節で、アナーシのアプラメイヤスというふうに魂を説明されています。アプラメイヤスというのは、魂を測ることはできません。そういうふうに書いてあります。19節で、魂を殺すことはできません。体を殺すことはできるというふうに、で、20節で魂を埋まることはないんです。体を埋まることです。そういうふうにも詳しく書いてあります。で、